おい、ブソ、はい、大事なお客さんだからな、はい、そそのライブを頼む、そそのライブ、はい、できるだけ頑張ります。こんにちは、はい、こんにちは。今日はね、始球式もやってくださってということですけど、とりあえずまで、ご紹介をお願いします。ただいまご紹介に預かりました、2017年三愛水木学園イメージガールの熊井瑠衣です。また下86センチの優等身チャイナガールと、いう自己紹介なんですけど、すいません、母さん、ちょっと自分で言ってから恥ずかしくなっちゃいました。ちなみに今は身長147センチです。いや、いいよ。かわいい。僕の身長の足比べないでください。ちょっと一緒に並んで、大きいですか。かわいい。ほぼ足足こんぐらいなんだ。やだやだ。拍手は何でした今の拍手。足の長さに大事な人ですね。ありがとうございます。はい、ということですけれども、今日は選手もやってくださるということですけれども、はい、スポーツとかはやられてたんですか。あ、今あのランニングしてまして、マラソンも出たりしています。去年のランフェス、はい、ごめんなさい、そうなんですよ、参加させていただいて、すごい楽しかったです。あ、そうですね、ということで今日は始球式ですが、球技の方はいかがですか。球技はそうですね、あまり経験したことはなかったので、今回始球式をやらせていただけるって聞いて、ちょっと家でも練習してたり、はい、さっきもあの選手の方にちょっと手伝っていただいて、あら、選手の方、そうなんです、投げる練習をしましたんで、いけそうですか。一応門番を目標にちょっと投げたいと思っています。切ればストライクで、そうですね、知りたいですね。そうですね、今私日本テレビの、はい、実はポンのポンっていう番組、皆さんご存知ですかね。日本テレビ、はい、それの、レギュラーとして出させていただいてまして、そうですね、だいたい水曜日に、はい、イケメン筋肉感紹介というコーナー、そうなんですよ、なんかちょっと筋肉好きがちょっとスタッフにバレて、筋肉いったことですね。本当に野球選手の皆さん筋肉が素晴らしくて、特にこの肩の三角筋と上腕二頭筋と三角筋、あとこの腕頭筋も本当にもうすごいです。皆さんの大連筋が結構やっぱり目がいってしまいますね。ちなみに熊井さんから見て、この選手とか、まあ、監督コーチもいいですけど、はい、筋肉だったよみたいな、いました誰か。やっぱり、はい、実況監督拍手がですよ、腕がもう無理に、そうなんですよ、この2000万安打を達成した腕とはやっぱりこんなに素晴らしいものだと。そうなんですよ、この1本の腕が2000本の腕がね、やっぱり素敵ですよね。そうですね、はい、ということで、はい、カンフーとかもされてるみたいですけれども、そうなんですよ。今ですか、蹴りとかであれば、蹴りではないんですけど、まあ、簡単な方は向かう限定アウト、はい、向かう限定、おー、ちょっと近い近い近い、タクシーなんですけど、はい、すいません、はい、はい、違う違う、ダメ、何ですか、何ですか、何ですか、違う違う、何ですか、2匹芸人がやめろ、いきますよ、痛い、おー、優しさが、優しさが、こんにちは、はい、ということで、ステージ準備があるのでね、頑張ってください、はい、頑張ります。熊井さん、ありがとうございます、ありがとうございました。さあ、そして続きましてですね、今日はですね、鎌ヶ谷のこの鎌ヶ谷スタジアムのですね、会見